ただいまご紹介いただきました、現在、官房副長官を拝命いたしております、衆議院の古川元でございます。本日はこの電気自動車普及協議会の設立、誠におめでとうございます。この設立にあたりましてはですね、福武会長をはじめ、関係者の皆様方、電気自動車のですね、普及に本当に熱意を注いでいらっしゃる皆様方のご尽力に心から改めて敬意を表したいと思います。今、日本経済は大変厳しい状況、バブル崩壊から20年の長期低迷に陥っていてですね、菅内閣としてはですね、この20年間の低迷を脱して元気な日本を復活をさせると、これをですね、政権としての至上命題に出しているわけでございますけれども、その中で先日、政府として、まとめさせていただきました新成長戦略、この中では、日本が新しい成長を実現していくためには、今まで、これはリスクやあるいはコストと思われていた分野、そういった分野をですね、むしろチャンスに、ピンチをチャンスに変えて、そしてコストをですね、むしろインベストメント、投資に変えてですね、そういう中で新しい産業を起こし、そしてまた成長を実現をしていくんだと、そうしたことを強く訴えております。まさにこの電気自動車を中心とするですね、次世代自動車の普及というのもその中の大きな一つの項目として位置づけられておりまして、今の日本の自動車産業がこれだけ世界の中でですね、大きなシェアを占めるようになったきっかけというのは、考えてみますとですね、かつて環境問題が非常に排ガス規制などでですね、大きな問題になったときに、日本のメーカーはですね、その規制、むしろ制約をですね、むしろそれをてこにして、より素晴らしい車を作って、そして自動車の大国であったアメリカのメーカーをしのぐような、そういう成長を遂げ、それが今や、日本の産業の代名詞といえば自動車だと言われるようになった状況にあるわけでありますが、そういった意味では、もう一度今日本はですね、この世界が直面している温暖化や、あるいは資源の制約、そういったものをブレイクスルーするための大きな原動力、そのコアの技術として蓄電池、そして電気自動車の普及というものがあるのではないかと思います。そういった意味では、この分野、すでに日本は非常に世界に先駆けたいろいろな技術を持っております。そうした技術、これは大手のメーカーだけでなくて、今日ここにも中島さんをはじめですね、中小の方々も企業の方々いらっしゃいますけれども、日本のこの大企業の強さというのはですね、これは、大企業だけでなくて、そこに連なっていく中小零細企業の人たちの技術力、それこそ先日も東大阪のですね、マインドロケットがありましたけれども、まさにそうした中小企業の技術力の強さが、実は今日本の技術力の強さも作っているわけでありまして、そういった意味ではですね、これからの新しいこの成長分野となります電気自動車においてもですね、今まで日本の中小企業などが蓄積してきた技術、そうしたものをですね、収録をさせて、そしてこの協議会などを通じてですね、そうしたお互いの情報交換などを通じて、よりそうした技術を高めていく、そのような機会を作っていただいてですね、それをてこにして、この電気自動車という分野をですね、日本から世界へと発信をしていく大きな私はこの土台にしていただければなというふうに思っております。もちろんこの電気自動車の分野、日本だけでなくて今や世界が大変注力をして、そしてどの国もですねしのぎを削ってやっているところであります。したがいまして政府といたしましてもですね、この分野、今日はそれぞれの省庁の担当の人もいらっしゃっているのでありますけれども、さまざまなこの電気自動車の普及のために必要なインフラの整備やですね、あるいは購入の促進、そういった意味でのインセンティブをつけていくような政策というものも、これからもどんどんと打っていきたいというふうに思っておりますし、またこの分野は新しい技術というものがあります。そういった意味では、知的財産をどう生かして、そしてまた世界の中でマーケットを取っていくという意味では、標準化、このやっぱりですね、標準化をきちんと日本が取っていかなきゃいけない、そういった意味では、先日まとめさせていただいた、知的財産戦略のですね、計画の中でも、特定のですね、戦略7分野の1分野に、この次世代自動車というものを位置づけておりましてですね、そういった意味でもこの分
分野に政府としても私たちはですね、できる限りの努力をしてまいりたいというふうに思っております。その意味でもこの、今日立ち上がりました電気自動車普及協議会はですね、まさに、それぞれのさまざまな分野、企業やあるいは中小企業の皆さん、そしてまた研究者の皆さん、さまざま、ここにいらっしゃる新浪さんなんかもですね、そういう意味ではなんでここにいるんだろうと普通から考えたらそう思うようなことありますけども、まさに私は電気自動車というのがですね、実は今までの産業の分野を超えた新しい実は産業分野を生み出す、そういう可能性のある分野だと思います。私もこの本郷のキャンパス、かなり何年ぶりかでやってまいりました。こんな立派なビクターホールがあるのを見てですね、びっくりいたしました。私が勉強してた25、6年前にはもう古臭い黒板しかないですね、そういう建物しかなかったわけでありまして、前からもう東大も変わったというのは、村瀬先生はじめですね、皆さんから聞いておりましたが、やっぱりこの実際にこうやって来てみて変わった姿というものを感じるとですね、この東大からもまたいろんな知恵が生まれてくるんじゃないかなということを、そういうことを感じました。まさに私はこの電気自動車も、私自身も年末には官邸でリーカに官邸でIMEV に、そしてまた年が明けてから内閣の方でリーカにですね乗せていただきましたけれども、自分で乗ってみて実感をしてみると、これは全く今までと違うものじゃないかと、そういう実感ができる。そういった意味では今後ですね、この普及協議会を中心にして全国各地で、この電気自動車が広がっていって、それに実際に乗った人たち、そういう体験をした人たち、その人たちがまた新しいこの電気自動車の世界というものを広げていくことにもなるんじゃないかなというふうにも期待をいたしております。その意味でもこの今日できました電気自動車普及協議会がですね、日本の中で、そして世界に向けてですね、この電気自動車を普及をしていく、その大きな起点になることを心から祈念をいたしまして、お祝いの言葉とさせていただきたいと思います。本日は誠におめでとうございます。ありがとうございました。